こんにちは、井口義之と申します。こちらのチャンネルでは身近な自然の恵みを生かしていろんな暮らしに役に立つものとか暮らしの道具とか家具とか建物を作っていこうよということで、そのために役に立つ知識やノウハウを紹介しています。で、今日は身近な自然の代表である樹木の樹種ごとの解説としてクスノキを取り上げてみたいと思います。はい、でクスノキっていうのはいろんな数多ある樹種の中でも比較的木材として意識されてきた木だと思います。で、街中でも非常に大木になっているものが多くて、まあ、それで非常にこう成長が早いんですね。で、特にあんまり剪定されなきゃいけないようなところに植えられる木でもないので、公園とかでこういっぱい葉っぱを出して、まあ、どんどん太ってるっていうような木が、多かったりします。で、非常にこうボリュームのある丸太になるので、そこから大きな材が取れたりもするわけなんですよ。で、一般にその、まあ、図鑑的な話をしていくと、まあ、比重っていうのは結構そんなに高い方じゃなくて、まあ、軽い方なんですね。 0.5ちょっとぐらいだと思いますね。広葉樹にしてはとっても軽い部類、針葉樹のヒノキよりも軽いぐらいかなっていうような感じで、で、柔らかい性質、比較的柔らかくて、なんか欅だとか桜みたいなカチカチな木とは違くて、ちょっと柔らかい、こう爪でこすったら、へこむような表面の強度でもあったりしますし、例えばバットみたいなものに使う、木刀みたいなものに使うとか、道具の絵とか金槌の絵にするとか、そういった使い方には全く向かないような種類だっていうことです。で、例えば細い部材で椅子を作るとか、補助穴開けて補助をさして、そしてその細い部材に強度を期待するなんていう使い方も全然推奨される使い方では、ないのかなっていう、そういう樹種です。で、いいところというのは、腐りにくいっていうようなところですかね。こう屋外で雨ざらしになったりとかしてもかなり強いと。表面はもちろんね、どんな木でも汚れますけど、表面の下ちょっと削ればもうまた綺麗になるよみたいな、なかなかこう屋外での耐久性っていうのも期待できる樹種ではあるよというところですね。あといいところは、こう、香りがすごく強くて、で、それがいい匂いかどうかっていうのはもう人の感じ方によるんですけど、ヒノキみたいに多くの人が、いい匂いだね、これ木のいい匂い、爽やかな匂いだねっていうような、匂いではなくて、ちょっと癖がある匂いなんですけれども、まあ、とにかく、わかりやすく木の匂いがブワーっとすると。で、その匂いっていうのは、こう、小脳の匂い。まあ、クスノキっていうのはその防虫剤の成分っていうのを、こう、体に溜めてるので、昔はその、クスノキから、こう、小脳を取って、そして、防虫剤にしたっていうようなところで、まあ、そういう性質がある木でもあるんですね。ですから、木を切ってたりするとものすごいこう匂いが周囲に広がるっていうような感じで、うん、なので結構僕もそのクスノキ、公園のクスノキを活用するなんていうところで、地域の住民の方がその活用するプロセスに関われるようなイベントっていうのを開いたこともありましたけど、そんな時にもクスノキっていうのは柔らかいからみんなが切ったりするのが比較的容易であったりとか、あとそういう作業をしててもすごく香りが周囲に広がって、いろんな人がこう、もうなんだこの匂いはっていうような感じでこう気がついてくれるとか、その香りがねすごくわかるってだけでも参加者の人は楽しいですよね。で、ちょっとしたコッパであってもそれをこうタンスの中に入れとくとか、そういうことで、こう防虫効果を期待できるとかっていうことで、まあ実際クスノキのこんなコッパとか積み木みたいなやつっていうのは防虫剤として、こう販売されてもいると思います。なので、まあそういうことでコッパにも値打ちがあるって言ってみんな喜んでくれたりとかして、そういう良さもありますよね。で、まあ一つの事例ですけれども、まあ、こうやって公園で切られた大きなシンボリックな大木だったんですけど、それを地域の人たちと一緒にこう、製材するっていうイベントをやって、それでまあその場でベンチなんかも作ったんですけれども、そのベンチも屋外に一定のね耐久性を期待して置いておけますよね。あとその時できた木材でこう机を作って、でその公園の一部に整備された図書館みたいなところに置いたんですけど、で先ほどその柔らかくて、こう爪でこすったらちょっと傷がついちゃうぐらいだって言ってたんですけれども、だから本来的にこう机の天板なんかに、最適の材かっていうとそうではないんですよ。でもなんでこの時机にクスノキを使ったかっていうと、その施設ができていく物語の中で主役級の木だったっていうことと、あとここのスペースっていうのはこの施設の中でもう毎日しょっちゅう机を動かして使うと、イベントをやるので、こうそのために動かして使うっていう話があったので、じゃあこの軽いクスノキを使いましょうっていうことで使ってるわけです。で、合わせて、その樹脂は浸透するような塗装をして、表面の強度っていうのも若干ですけれども、増してあるよってことで、まあ実用上その問題にならないよっていう、その柔らかさっていうのは問題にならないよっていうところで、でも軽さのメリットって大きいでしょっていうようなことで、使ってる、そういうまあ適材適所の生かし方っていうような感じで作ってるんですけれども、でここでちょっと木材の話から離れて、立ち木としてのクスノキっていう話をちょっとだけしたいんですけれども、クスノキっていうのは木に南と書きますね、漢字で書いた時に。でその通り南の方のちょっと暖かいところの木なんですね。なんで関東
中には普通にありますけれども、あまり寒さに強いものではないっていうところで、雪の日なんかにあの公園に行きますと、まあ、公園の中にもすごい大木巨木がたくさんあるんですけれども、雪が降った後なんかに行くと結構ぶったい枝がいっぱいその下に落ちてたりします。人の腕とかね、下手したら足ぐらいの太さがあるんじゃないかっていうようなぶっとい幹まで落ちてたりします。大雪の後なんかだともう大変なぐらい落ちてるんですよ。で、そのクスノキの性質っていうのはやっぱその枝とか幹をこうしなって、その荷重ストレスに耐えるんじゃなくて折ってくような感じなんでしょうね、きっと。でそうすると傷ができますから、でそこをなんていうかこうそこからね雑菌が入ったり虫が入ったりしにくいようにこう防虫の成分を体の中溜めてるのかななんていう、こうなかなかねこう、うまくできてるのかなっていうふうに思うんですけど、ただまあ本当にねあの公園とか街路樹とか、まあ広場なんかにもね、駅前の広場なんかにも大きい木があったりとかするときあるんですけど、本当危ないんですよねあれは。だからちょっと気をつけた方がいいっていうか、そういうところにこういう性質の木を植えるのはどうなんだろうなっていうのは、正直思っちゃうところなんですけど、はい。でもまあそういうクスノキの木材っていうのはこうなんか防虫効果なんていうことを期待できるんじゃないかなというところで、こう例えばタンスの内側の箱を作りましょうとか、そうするとおのずからねこう虫が嫌いなタンスの箱ができるんじゃないかとか、そういうことがね期待できますよね。でクスノキっていうのはまあ図鑑なんかにも書いてあるかなと思うんですけど、彫刻材としていっぱいに使われるよとか、彫刻材ってことはそんなに割れたり歪んだりしたら困るわけですよね。であの柔らかいから掘りやすい削りやすいっていうことがあって、そういう意味では彫刻材に文句なしなんですよね。だから子どもたちのこう工作の材料とかそういうものにもとってもねノコギリできるのも切りやすいし、彫刻刀とかでやるのもすごく簡単なんで、おすすめだとは思うんですけど、ただ狂いにくさっていうのはなかなかその状態に持っていくのが大変で、っていうのはちゃんと本当にしっかり乾いてしまえば、性質はおとなしいと思うんですよ。だけど乾くまでにものすごく、時間というか、で時間を置いとけばただ乾くかというとそうでもないところもあって、でそこはちょっと後半に、実際に削ってみたりとかしてるところで説明できればと思うんですけど、本当ちょっと特殊な乾燥にもノウハウが必要だったりするんですよね。でその僕が引き出し作った時にも十分天然乾燥させて、でそれから人工にも人工乾燥にも入れて、それからこう削ってきれいに作ったんですけれども、その後ものすごく狂ったんですね。でもうあのカンナ掛けで、どうにかなちょっと調整でどうにかなるぐらいじゃなく狂ったんですよ。なんでもうそのクスノキっていうのは結構その乾燥大変な、乾燥というかねそのおとなしい状態に持ってくのが、持ってったらおとなしいんだけど持ってくまでが本当大変なんだなっていうのが、その時分かりまして、でもそれ以来はですね、そういうクスノキがちゃんと乾くやり方っていうのは、それ後ほどちょっと説明しますけど、やったり、一度に加工しないってことですね。例えば20ミリの原盤から最終的な引き出しの内側になる時に12ミリまで落とすよって言った時にも、いきなり落とさないで、ちょっとずつちょっとずつやっていくみたいな、ちょっと削って狂いが出るから狂いを出させてそれからまたやるとか、そういう手間をかけてやらないと怖いな、怖い材料だなっていう風な感じで、分かってからはそういう風に使うか、そういうところには使わないかっていうような感じになりましたけれども、まあちょっと難しい材料だってことではあります。うん、で、そう今思い出しましたけど、東京都の庭園美術館、旧浅香宮邸っていうところを改装してというかね、その昔のまま、昔の造作がそのまま残ってるんですけれども、あそこのお部屋で一つこう、クスノキの柱とか、建具、扉なんかを作って、るところがありましたね。もうその扉なんか本当見事なもので、で、まあ柱なんかもよくやったなっていうふうにクスノキの難しさを知ってるともう本当感心してしまいます。で、まあそれでもよく見るとちょっと割れちゃったりとかしてるのもありましたけれども、そんなの非難されたら困るなっていうぐらい見事にやってありましたね。うん、本当に木を扱うね名人がやっぱりいつの時代もねいらっしゃったんだなっていうのが本当に感銘を受けましたけれども、うん。ただ一般的にそのクスノキの柱をね、僕もそうですけど建築家とか設計士みたいな人が、クスノキいいじゃんとか言って、ここクスノキの柱にしようとか、ここクスノキのパネル貼ろうとか、やってその施工をする人もクスノキなんて初めて加工しますよみたいな感じでやると、もうとてもじゃないけど危険だななんていうふうに思うような、そういう材料です。これヒノキとか杉とか、であれば別にそんなことはないんですけど、あとはその輸入材でね入ってくるウォールナットとか、そういった知られた材ならいいんですけど、そのクスノキで、そういうことをやるととても怖いよっていうか、結構、ひどい、もうベロンベロンに沿ってきちゃったりとかね、不具合出るよっていうようなことでもあります。まあそういうことっていうのは
こう多樹種使おうとか町の木みたいにの変な木、変な木っていうのは、売ってる木っていうのは欠点が少ないくて使いやすいから売ってるし根がついてるんですね。で町の木のほとんどっていうのはそういうもんじゃないですから、で山の木っていうのも実はそういうもんじゃないんですよね。あの山で特にあのヒノキとか杉とかああいうのはあの畑みたいなもんなんでちょっと別ですけれども、あの自然の広葉樹なんていうものはあの山にある木が100あったとしたらそのうちもう 5% とかもっと少ないぐらいしかあの木材として出荷して調子がいいなんていうものはないんですよ。で町の木を使おうとかクスノキなんていうののほとんどもその癖が多いそのややこしい木材ですから、そういうもので、何かものを作るって言った時に普通の感覚で、ヒノキや杉とか一般にたくさん流通しているホームセンターにある木材もそうですね、そういうものと同じように考えてると、すごくひどい目に遭う時があるよっていうところでちょっと注意しなきゃいけないんですね。で、まあここからはちょうど最近クスノキを、こうちょっと気取りして、その本棚を作るために準備しとくっていう作業をしたので、実際のクスノキを見ながら解説を聞いていただければと思います。でこれ今出してきたのは、60ミリ約60ミリに製材したクスノキで、もう結構時間が経ってるものなんですけれども、これで、これから本棚を作っていくんですけどね、結構大きな本棚です。で側の板が結構厚い板にして、まあ、その迫力を見せてやってっていうような感じなんですよね。それでこの厚い板を使おうかなと。で納品するのはもう半年後で、なんで今の段階から、こうやって出してきて準備するのかっていうと、今これ大きい状態で、そして表面も削ってないよっていう状態で、そして納品の1ヶ月前とかを迎えるともう木が狂ってしょうがないんですよ。なので今の段階で、まあ、ある程度小さくしておいて、そして表面も一回削って、今60ミリあるけれども、例えば表面1ミリずつでもね、削ってこう綺麗な面を出しておくっていうことで、また、木が動く乾く、そういうことになるので、それをやっとこうっていう準備しとこうっていうわけです。でこれすっごくこう今汚い状態に見えると思うんですけれども、これ本当に汚いんですね。でそれっていうのはわざと雨ざらしにしてたからです。で普通をほとんどの木材は雨かけない方がいいんですけれども、だから製材所なんかでもこう天然乾燥して干してる時っていうのは屋根付きの倉庫で乾かすか、トタン板みたいな屋根をかけてこう積んどびたりするんですけれども、まあそういう風にしないと結構特にね白っぽい材とか汚れちゃったりとか、あのカビが入っちゃったりとか、もうそれも樹種によって非常に難しいものも出てくるんですね。あの雨かけたり湿気が多いところで乾かしてると、例えばまあ有名なとこだと、松なんかはまあ本当青といって中の方までそのカビが入ってしまうんですね。で普通こう汚れて表面を一皮削るとねすごい綺麗な面が出てくるっていうイメージがある人も多いかと思うんですけれども、それも樹種によりっけりなんですよ。であのクスノキっていうのは本当にその、乾きにくい材で、まあ、一度こう製材してほとんど濡れたままの状態、製材したてっていうのは木が結構ね湿ってるわけですけれども、その状態で、屋根付きの倉庫に、で乾かしてたことがあって、そして2年ぐらい経ってもう乾いてるだろうと思って、切ってみたら、で大体こういうのって端が多少なりと割れるので端切りをまずちょっとするもんなんですけど、ほんのちょっと端切りをした時に、大体木材っていうのは端がこう割れてきたり、特にここに汚れがね砂噛んでたりとかするもんですから、まあどうあれ少しこう切るんですね。でその2年ぐらい倉庫で乾かしてたものをこう端切ったら、もうほんのちょっと切っただけなのに中がこうあんこ状態に、濡れてると、まあ側だけ乾いてるんだけど中の方はもうその濡れてる感じが見てわかるというような状態で、これはすごいなと、まあ、その時驚いたんですね。普通そんなことありえないんですよね。こんな小口からすぐのところが、そんな1年も2年も経っても濡れてるなんてことは。で、そこからちょっといろいろ試行錯誤して、まあ、雨かけた方が、乾くんだなと。いずれにしろその倉庫の中で、置いとくだけではなかなか乾かないっていう感じがあって、なので、雨ざらしにしてみると、そうすると、意外と乾くなと。だからこれもそういうことで、ずっと雨ざらしにしてたのでこんなに汚れちゃったよって。でクスの場合はこれ表面削るときっと綺麗な面が出てくると思うんですけど、まあ、今日これから削ってみますので、まあ、その辺も見ていただければと思います。ほとんどね濡れてる感じはないですね。うん、
やっぱりこう雨ざらしにしといた方が、水気が抜けるかえって抜けるのかなと思います。クスに関してはで中もねこれ全然汚れが浸潤してないことがわかるかと思います。で割れがこうね入ってきてるのはわかると思うんですけど、すごい匂いですね。クスはもう本当にこの樟脳の匂いがすごいんですけど、まあ、こうやって、削っといた方が、よく乾くんですね。これは木全般に言えることかなと思います。なんかガサガサの状態よりも、ちょっとカンナ掛けでもしてやった方が、乾きがいいような印象がありますね。はい。で一皮めくればあんだけ汚れてたの、こんだけ汚かったものがね、あのこんなにまあ綺麗になってるわけで、クスに関しては雨ざらしにしてもその汚れが浸潤したりする心配はないと。はい、これで、表面をサラサラっとカンナ掛けをして、ムラを取った感じなんですけれども、うん、で、あの綺麗な面が出てきたと思います。で、この状態でまた、当分の間乾かして、また雨にも当てて乾かしもしてっていうような感じで、なんか動かしていくことでまたさらに乾いていくっていうことがあるので、時々天地を返したりとかそういうこともしながら、乾かしていきます。で、こう綺麗な木目がなんとなく見えてきたと思うんですけれども、まあ、木のことを勉強しようと思うとやっぱり本見たりとかホームページ見たりとかして、木のこういう色ですよとかこういう木目ですよっていうような実物のサンプルを手に入れることもあるかと思うんですけれども、まあ、このクスなんかは特にそうですけどね、もう場所によって本当に色が全然違うっていうことがあって、うん、あの赤っぽいところもあれば、グレーっぽいところもあるし、木目がねすごくドラマチックなところもあれば、この辺なんかはすごく静かな感じだったりとか、節のところもあればこう玉木みたいなものもあったりとか、もう本当に変化に富んでるんですよね。で、これはクスノキはかなり顕著ですけれども、他の木でもその個体差もあるし、その場所部位によっても違うしっていうことなので、広葉樹は特にですね、針葉樹のヒノキとか杉とか松とかは割とその、まあ、赤みと白田の違いがはっきりしてますけれども、そのサンプルの、まあ、コッパに似てるとこう思っていいと思うんですけれども、うん、広葉樹の場合っていうのはもうそのところによってもう本当に違うので、うん、だからそれで知った気になってると結構思わぬ失敗をすることもあるよねっていうことがありますね、うん、だからまあ図面にここクスノキのこの例えばピンクっぽい感じを生かしたくて、このインテリアのここのところにクスノキを使おうとかっていうふうに思って、図面にしてクスノキって指定しててもその思った通りの色味とか木目のものが来るかどうかっていうのは全くわからないので、それそういう場合っていうのは本当に現物の材料を見に行ったりして、求めるってことが必要になるのかなというふうに思います。まあそういうところもね、ちょっとこう広葉樹を使うっていうのが難しいところでもありますね。